はい、ではですね、ザ・ラブストーリー型コツコツ貯蓄、負けない資産運用の肝は恋愛術にあったということで、負けないね、資産運用術について、私なりにはね、この恋愛に例えてですね、ちょっとお話をしていきたいなと思います。まずね、この写真というか、なんかいい感じじゃないですかね。どんな関係なのかっていうのはちょっと怪しいですよね。恋人なのか、夫婦なのか、それとも大人の関係なのか、ドキドキしちゃうんで、なんかこれ素敵だなと思って使ってみました。別に意味はないです。まあね、ちょっと恋愛に例えて、非常に似てるんでですね、お伝えしていきたいんですけど、まずはじめにということで、そうですね、負けない資産運用とは恋愛にとても似ていると、思います。本当にそう思います。負けないっていうところが一つポイントですね。なんで、別れないとかね。はい。例えると。恋愛関係に例えると、別れないとかですね。離婚しないとかもいいかもしれないですね。はい。三つのね、ルールっていうのがあります。こうね、ザ・ラブストーリー型コツコツ貯蓄。まあ、貯蓄をね、をしていきながらも資産運用のね、力を使って、でいくために効果的な3つのルールをご紹介します。ここもね、恋愛でちょっと叩いてあります。まず一つはですね、毎月変わらぬ愛情を注ぐことと、どういうことだ藤井さんみたいなね話ですけど、詳細はまた後ほどお話ししていきます。2番、気性の荒さに一喜一憂しないこと。はい。いい女は気性が荒かったりとかですね、わがままだったりとか、いい男はなんか格好いいんだけど、なんかちょっと荒々しいとかね、感情の起伏が激しいとか、なんかそういう例えになっています。3番目、そういう人でもね、穏やかに長い目で付き合ってあげることというね、ルールを、設けましたというか、ここにね、すごい似てるんですよ、資産運用が。なんで、それの意味合いをね、ちょっとお伝えしていきたいなと思います。日々コツコツとお金に愛情を注ぎ、負けない資産運用するためには、こういう方法がね、非常に重要だよというのは前回のメールマガでもご紹介しました。ドルコスト平均法といって非常に、有名なこの方法ですね。ドルをね、賢く買っていってお金を増やそうっていうね、本当に人類の英知とも言われています。この方法はね、非常に有名なんですけど、効果絶大なんで、資産運用ではね、よく使われる話なんですけど、簡単にこれどういうことかというとですね、変わらぬ愛情を注ぎ、長く愛し続けることなんですよ。これをね、ちょっと、僕は恋愛風になぞってるだけなんですけど、結局は、毎回決まった額のお金を長く投資するということなんですね。だから、毎月ね、愛情を注ぐっていうところを、毎月ね、愛情を持ってお金のね、を決まった額のお金を投資していくということと、やっぱね、長く愛し、一人の女性も含めてね、長く愛し続けるというところが一つ肝かなと思っています。で、ここでね、ちょっとクイズをしていきたいなと思います。こちら。はい。あなたはどの会社に投資しますかということで、A 社、B 社、C 社と、それぞれの、ね、株価で例えてあるんですが、別にこれ株じゃなくても、この、動いてるね、株価、100円とか120円とか、150円とかね、C 社とかだったら20円とか30円とかになってるんですけど、これが別に株じゃなくても、例えば円ドル、ドルですね、ドル、の動きでも一緒だし、ガソリンでも理屈的には一緒だと思ってください。で、まず左半分が、あなたの持っている予算は6万円ですというふうに決まっております。で、左半分は一括6万円と書いてあるんですが、まず一括で投資して、ここで言うところですね、A 社、B 社、C 社、一括、1月は全部100円なので、1月に100円を、6万円をね、投資して、株を買うよと。なんで全部100円なんで、600株買えることになります。その600株が、6月、
に、一括で投資して売るという感じなんで、6月で売っていくよっていうのが今回の前提だと思ってください。で、一括投資した場合は、あなた A 社 B 社 C 社どれが儲かると思いますかというね、まあ、バカな質問をしているんですが、当然ここは右肩上がりである A 社が、ね、1月で買って最後売るっていう考え方だと右肩上がりで上がっていく方が強いので、 A 社が9万円、B 社が100円から始まるんだけど、結局は右横ばいで6月に売るので、結局投資したね、6万円が価格が100円なんで、損もしなかったけど儲かりもしませんでしたということで6万円になります。ただ B 社に関しては私としては時間というコストがかかってるんで、これは大失敗かなと思ってます。で、C 社を見てください。本当にね、ひどい会社ですね。目が当てられないような感じで、1月が100円で、ドーンと下がって、で、また下がって、みたいな。40円、20円と言って、最後10円になっちゃった、みたいな。でも、なんとか盛り返して40円に上がったよ、と。一括やっていくとこんな感じですね。600株持ってて、で、最後は40円なんで、2万4000円でした。で、ドルコスト平均法は、この右側を表しています。まず、分割で同じ6万円というお金を、1月、2月、3月、4月、5月、6月、それぞれ1万円ずつ投資していった場合のことを、いや、毎月ね、決まった額を買っていくっていうのがドルコスト平均法ですので、これでね、ちょっと見てほしいんですけど、まず A 社はこんな感じ。バンと。はい、まず1月、100円で1万円を投資するので買える株数、口数は100になりますよね。で、2月、100円が110円に上がりましたので、同じ1万円を投資すると買える口数は、少なくなってますね。だから1万円割ることの110円なので、90.91 株でしたと。で、120円、130円、140円と上がることによって、同じ1万円を一月に1万円ずつ投資していくので、買える口数、もしくは株数は少なくなっています。で、ここのルールはね、6月に、先ほどと同様に売るというルールだったので、保有株数は489株。もしくは口数持ってるわけですよね。で、6月に売ると最後150円で売ることになるので、489×150円ので売ると73,389円でしたと。じゃああなたが投資した金額は6万円です。ということで13,389円儲かりましたねということで、資産がね、こう6万円だったものが73,000に増えましたよと。じゃあ今度 B 社はどうかと、こうね、100円で横ばいに見えるんですが、3月4月と株価が下がってます。下がったということは買える口数もしくは株数は多くなりますから、166株、3月4月は買えて、1,2,5,6は同じ100円だったので100株ずつ持っています。これをね、6ヶ月、毎月1万円ずつ投資していくと、保有株数、もしくは口数は733円ですね。でも最後が100円ですので、100円で売ったら73,334円、こちらになりましたと。あなたが投資した金額は6万円。資産は73,334円なんで、これも13,000儲かりましたよ、と。いうことになるわけですよね。で、今度は C 社は、さっきはね、ダメダメ会社で、一括の時はダメダメで、6万円投資して、それが2万4000円になっちゃったということで、3万6000円も損していた会社なんですが、ここもね、興味深いのはここです。C 社です。まず、1月は100円だったので100株買いましたと。2月は60円になったので、先ほどと一緒で166株買いますよと。今度3月、また下がったのか。ただ、下がると、買える口数、1万円投資した時に買える口数は多くなるので、250株、もしくは口、20円、10円と、500株、1000株と増えていくわけですね。で、6月は最後また40円だったんで、250ということで、保有株数、6ヶ月間で1万円ずつ投資することで、買えた株数、もしくは口数は2266株、口。で、最後、このね、
2266、さっきと全然桁が変わりましたね。1000の桁まで来ましたので、最後が40円だった場合っていうのはですね、2266株かける40円で売ることになるので、なんと資産が9万円ということで、一番ね、どの株、C 社の買ってる方がですね、一番投資効率はいいわけですよね。はい。いかがでしたでしょうか。一括で買うのと分割で買うの。この中でも一番良かったのが、分割の C 社だったんですね。で、これが30円でもですね、6万円を元本割れしないんですよ。で、20円になったらするんですけど、じゃあその時に本当にね、売っちゃうのかっていう話にもなってくるわけじゃないですか。はい。というと我慢するっていうね、人は待つことができる生き物なので、ここがね、ドルコスト平均法の最大の魅力でございます。で、ちょっとまとめていきますと、よいしょ。負けないためのドルコスト平均法の本当の醍醐味はどういうところにあるかというと、こういうことです。数かける単価イコール金額ということで、先ほどの数ですね。数の部分っていうのが株数、口数なんですね。で、かける最後の単価が、例えば株価が40円だったとか、100円だったとか、150円だったとかってありますよね。この掛け算でもって金額が決まっていくわけじゃないですか。ということはですね、愛情を注ぐっていうのが、毎月同じ金額、毎月同じ愛情、同じだけの愛情を注いでいくっていうのが数だと思ってください。で、単価っていうのはやっぱりどうしても動いちゃいますよね。女性、いい女も、いい男もですね、やっぱりその時の気分とかあるじゃないですか。その時にね、なんかこう近寄っても、やっぱりこう、敬遠されたりするわけなんで、やっぱ長くね、見ていくっていうことが必要なんです。なんでこれをまとめていくとですね、毎月変わらぬ愛情を注ぐことというルールの、解釈は、毎月決まった額を購入すること。これがドルコスト平均法でやっていくっていうことなんですよ。で、2番、気性の荒さに一喜一憂しないことっていうのが、どういう、こう、理解になるかというと、日々の単価変動は一切気にしなくていいわけです。はい。日々の単価、気性の荒さでね、私は例えてるんですけど、気性の荒い時に声かけても怒られるだけじゃないですか。うざがられるだけじゃないですか。なので、気性の荒いとかいいとかは一喜一憂しないことなんですよ。なんで気にしなくていいです。はい。一切気にしなくていい。で、3番が大事です。穏やかに長い目で、異性とね、付き合っていくっていう、いうことを例えてるんですけど、ここの解釈は、長期ほったらかしでも、数はおのずと増えるということなんですよ。だから、愛情をね、毎月同じだけ注いでいくと、気性の荒い時もね、いい時もあるんですけど、その愛情は向こうで溜まっているよ、ということになるわけですね。なので、その愛情がね、溜まってて、気性がいい時にですね、さらにね、こう、何かを求めていくと、いいね、思いができるみたいな話なんですけど、ここでね、やっぱりこう応用してほしいのは、長い目で、見ていく、長期ほったらかしでも毎月買っていくことなんですよ。で、結果的にね、数が増えれば、単価は、株価とかもそうですし、円ドルもそうですよね。ガソリンもそうなんですよ。はい。なので、まずは、特にあなたが20代、30代の方であれば、特にね、老後とかを考えて、老後の資金3000万とかいるとかって一般的には言われるので、もう毎月ね、ドルとか、そういう値が動くものをね、毎月買うことです。で、一番やっちゃいけないのは、やっちゃいけないというか、負けないっていうことを考えていくと、一括投資っていうのは、やっぱり上がったり下がったりですね、一喜一憂しちゃうわけなんですね。なので、僕はね、ザ・ラブストーリー型コツコツ貯蓄ということで、負けない資産運用のための3つのルールということで、まとめてみました。いかがだったでしょうか？感想とかいただけると幸いです。最後までお付き合いいただいてありがとうございました。